はい、こんにちは、高松愛です。今日の動画はね、ちょっと久しぶりの告知動画になります。で、何の告知かっていうと、来月リサイタルがあります。はい、来月リサイタルがあるということで、ということです。はい、で、名前、来月リサイタルがあります。はい、それがね、高松愛バイオリンリサイタル、フェリックス・メンデルスゾーン輝きと影というコンサートになっております。で、このリサイタル、まず日時は2022年の9月の19日の月曜日の祝日です。祝日です。はい、それで会場が18時の6時で、開演が19時の7時、夜7時になります。で、場所が銀座王子ホールという素敵なホールで、銀座王子ホールはね、銀座駅から近くて、東京の真ん中のすごいホールです。はい、なのでね、ぜひ来てもらえたら嬉しいです。理由、東京の真ん中、まあいっか。はい、そんな感じです。で、チケットが一般の方は5,000円、学生の方は3,000円となっております。チケット の詳細は概要欄に貼らせていただいております。はい、ではね、ちょっとこの後はこのコンサートの話を少ししたいと思います。今回のコンサートね、フェリックス・メンデルスゾーン輝きと影っていうことで、メンデルスゾーン作曲の曲を演奏するコンサートになっております。といってもね、バイオリンリサイタルということで、まあ、バイオリンとメンデルスゾーンなんですけど、メンデルスゾーンって言うとやっぱね、バイオリン協奏曲想像される方が多いと思うんですけど、実はね、メンデルスゾーンってバイオリンソナタも作曲しているんですよ。うん、なんかもう協奏曲のイメージが強くて、あまり知られてないかもしれないんですけど、バイオリンソナタも作曲していて、その中でメンデルスゾーンが最初に作曲したバイオリンソナタをまず演奏します。はい、で、そのバイオリンソナタ、メンデルスゾーンが最初に作曲したバイオリンソナタ、はメンデルスゾーンが14歳の時に作った曲なんですけど、もうね、すごい、私もずっとね、演奏したいなって狙ってはいた曲なので、あんまり知られてないかもなんだけど、この機会にぜひね、生演奏をお聴きいただけたら嬉しいです。で、まあ、バイオリンソナタっていうのは、まあ、協奏曲はね、バイオリンとオーケストラなんだけど、バイオリンソナタはバイオリンとピアノのための曲になります。で、今回ね、ピアノは黒岩浩樹さんというピアニストの方、 YouTube でもね、よく一緒に演奏させていただいてるんですけど、黒岩浩樹さんに共演していただいて、バイオリンソナタを演奏します。もう本当に黒岩さんはもう本当にもうめっちゃ、もうピアノがうまい。そう、もう本当に素晴らしいね。もう素晴らしいとか私が言うのはもう本当おこがましいんですけど、本当に素敵なピアニストさんにお越しいただけるということで、黒岩さんのピアノも楽しみにしていただけたら嬉しいです。で、その後、今回のプログラムはメンデルスゾーンの歌の翼にっていう曲を演奏します。この歌の翼にはメンデルスゾーンが歌の曲としてね、作った曲なんですけど、まあ、作ったのは20代後半なんですけど、それをハイフェッチっていうバイオリニストがバイオリン用に編曲したものがあるんですね。私の YouTube にもだいぶ前に投稿してるので、概要欄にも貼っておくので見てもらえたら嬉しいんですけど、そのハイフェッツ作曲、メンデルスゾーン作曲でハイフェッツ編曲の歌の翼にバイオリンバージョンをリサイタルで演奏します。とってもね、素敵な曲で、多分皆さん耳にしたことあるんじゃないかな。いろんなところで、いろんな場面、いろんなところでよく耳にする名曲です。はい、で、その後はですね、メンデルスゾーンのもう大傑作であるピアノトリオ、ピアノ三重奏曲第1番をリサイタルで演奏させていただきます。ピアノ三重奏曲ってのはピアノとバイオリンとチェロの3人で演奏する曲になっておりまして、ということは、そうです、今回のリサイタル、チェリストの佐山祐希さんを共演者にお呼びして、黒岩さん、佐山さん、私のトリオで演奏させていただきます。めっちゃ豪華、
もうね、朝山さんと黒岩さんとあの合わせをねさせていただいたんですけど、もう本当にねお二人の演奏、もう私聞いてたから素敵。もうね、私チェロも大好きなんですよ。だってめっちゃ良くないですか、チェロって超かっこいいし、めっちゃいい音だし、なんかもうなんか骨が喜ぶ音するじゃないですか、チェロって。佐山さんの本当に素敵なねチェロもね、もう聞きに来てほしい。そんな感じで、チェロとバイオリンとピアノのメンデルスゾン作曲のピアノ三重奏曲第1番を演奏します。この曲はメンデルスゾンが40歳くらいの時の曲なんですけど、ピアノ三重奏曲、まあピアノ三重奏、ピアノトリオの曲でも本当に傑作って言われてる、というかもはやねメンデルスゾンの曲の中でもすごい傑作なんじゃないかな。メンデルスゾンのピアノトリオ第1番なんですけど、ちゃんと説明してた第1番って、まあいいか。あのメンデルスゾンはねピアノトリオ2つ作ってて、その第1番なんですけど、そのこのピアノトリオ第1番はもう本当にめちゃくちゃ名曲だからね、もう本当に今回のリサイタルで、まあ全然メンデルスゾンのことを全部知るのはもう絶対に無理なんですけど、今回のリサイタルでね、だけどこうメンデルスゾンのこの若い頃から、なんだろう、なんかすごい成熟期のそのを楽しんでいただけたら嬉しいです。そんな感じで、とても豪華なリサイタルになっております。うまく話せたかな。サブチャンネルでももうちょっと詳しかったり違う目線からお話ししてる動画を投稿していくので、ぜひあの概要欄のサブチャンネルもご覧いただけたらです。そしてですね、このリサイタルですが、実はもうチケットがあと少ししかありません。というのもですね、YouTube ではお知らせしてなかったんですけど、 SNS だったりコンサートだったりでね、チラシを配らせていただいたり、 SNS でお知らせしたりして、もうだいぶ9割方のチケットが完売し、嘘チケットをもう皆様にご購入いただいております。なのでもうね、今説明した通り、すごい共演者さんともとの演奏もあるし、とてもねメンデルスゾンの世界をねこう垣間見えるリサイタルになってるので、ぜひお越しいただけたら嬉しいです。あ、副題の輝きと影っていうのちょっと説明してなかった。まあちょっとねサブチャンネルでこれはしようかな。うん、そうしよう。まあちょっとどういうことかなって想像してもらったら嬉しいかもしれないです。想像しなくても大丈夫です。じゃあまたその話はサブチャンネルでしつつ、ポリポリ、当日会場にもねお越しいただけたら嬉しいです。うん、こんな感じかな。 OK、 じゃあ当日9月19日お会いしましょう。